大家好。大家好、おしみみみみです。今日はテレビで中国語第33課そして34課のちょい足しレッスンをしていきたいと思います。はい、レッスンの中でも取り上げていたこのフレーズ覚えていますでしょうか。中華料理を作る、做中国菜、做中国菜。はい、そして宿題をする、做作业、做作业。はい、この他にも家事をする、做家务、做家务。はい、そして商売をするの時にもこの做を使います。做生意、做生意です。そしてこれはおそらくテレビで中国語では使わないと思います。そしてテストでもまず出ることはないと思いますが、とても重要な単語、做。はい、もう数ある中国語の中でも心を打つとても印象的な言葉で、もうなんかもう哲学的なものさえ感じる、もう本当真剣なもの同士でなければ。はい、話は戻りますが、はい、つをざいに関連して簡単な SVO の文章を作ってみたいと思います。我会做炒饭，我会做炒饭。はい、そして疑問文にすると、你会做韭菜炒蛋吗？你会做韭菜炒蛋吗？はい、このように料理を作るときには做を使いますが、例えば餃子、饺子とか春巻き。チュンジュエンとか肉まん、ロウバオ。はい、このように巻いたり包んだりするものはもちろんツオを使ってもいいんですが、バオ、この動詞を使うとより具体的で良いかと思います。はい、ワンファンツオハオラ、この文章を勉強した時にツオハオラの他にもカンドンとかジャオダオなどのように結果保護を勉強してきたんですが、この時の結果保護は動詞プラス動詞の組み合わせです。で、この他にもですね、動詞プラス形容詞の組み合わせの結果保護もあるんです。で、この場合にはより具体的にそのものがどうなったかを表現することができます。例えば衣服洗干净了、衣服洗干净了。その逆に衣服弄脏了、衣服弄脏了などの言い方ができます。はい、この他によく使われるものとして变好了と变不好了があります。で、ワンファンツオハオラのハオは何々をきちんとし終わるという意味のハオなんですけれども、变好了と变不好了は良くなると悪くなるという意味合いになります。で、こんな風に使うことができます。他的病情变好了，他的病情变好了。とか、问题又变不好了，问题又变不好了。はい、そして变といえばこんな使い方もできます。他好像最近变胖了，他好像最近变胖了。彼最近太ったみたいね。こうして結果保護を使って便パンラ、太ったとか痩せた、便小ラなどの言い方ができます。はい、今日は動詞でツオを勉強してきたんですけれども、このツオのつく単語で面白いものを一つ、はい、ツオツオはぶりっこという意味です。はい、でこの時には多くは女性に使われるかと思うんですけれども、このツオツオはぶりっこの他にもこんな意味合いもあるんです。他演的有点做作，他演的有点做作。彼の演技ちょっとわざとらしいよね。はい、ある俳優さんの演技がこう現実離れして大げさだ。まあ、そんな時に男女問わずこのつをつをを使うことができます。陳先生もこのつをのレッスンの中でおっしゃってたんですが、結果保護が使えるようになってくると会話の表現がぐんと広がります。私もそう思います。日常生活の中で使える場面というのはすごくたくさんあると思うので、皆さんぜひ積極的に使ってみてください。はい、というわけで今日の動画はここまでです。
それではまた次回の動画でお会いしましょう。谢谢大家，再见，拜拜。